これだ。どんな感じよ。ロボステが2つ。ロボステ置けねえな。空いてるとこになんか無理やり入れるしかないのかな。こんなんでいい？ここよし、置いた。だから取る、取ります。俺残しちゃった。そうかそうか。はい、ちょっと時間かかるかな。で、予定としてはずれてくんだよな。だからビーコンを外して並べていくしかないか。ここまでビーコンなしで、はい、もう一丁、8台でいけるんじゃないか。で、多分なんかちょっと待って、あれ、おっと、出たー、出れないやつ、地下パイプないやつ。待って待って待って、地下パイプねえし通れねえしずれてんじゃん、めっちゃずれてんじゃん。悲しみ、さらばです。なんかパイプねえちゃおかしいと思ったら、ここ、はい、6、8で、これがいらない、いらない、いらない。上もかな、下もかな。こうではない、これではない、違うんだ。ど、ちょっと仮置きもできないね、これがないとね。ちょっとすごいバカらしいけど、超えるしかねえのか、この場合。はい、で、あと上下、上下見るよ。ここがないだけ？こっちもか。はい、こんな感じ？あ、これか。で、いいのかな。で、並べていく。ここまでいくか。ほい、あっ、ん？ビーコンが足りない。ビーコンはある。100個ある。まあ、来るだろう。20個読んでる。オッケーオッケー。で、モジュールですな。ロボステやべえ。あ、やべえか、やっぱ1個開けとかないと。下、仮にこれをもう1セットってなった場合、あ、ダメだね。あ、やば、アウト、アウトです。狭い、狭いぞ、ここ。おっとまあでもスピードは上がるし、下1回開けて、そうしようか。一回離れてね、離れて取っちゃいます。はい、で、あとモジュール呼びましょう。やっぱりこれいいかな。これとピンク、いらねえやつ、いらねえやつねえな。いいか、ピンク、これ、まあ、50個 ?100 個かな。ピンクも100。はい。で、ロボステをバーッと並べておきたい。下がね、ここが原油を運んでくるロボットたちだから、まあ、多分あとはいいよね、一列ぐらい。そんないるかって感じだな。まあしょうがねえが、なんかもともとこういうやり方じゃない、こっちベースでやってたからな。この縦幅がね、微妙な感じなんだけど、これでいいだろう。
行きましょう。これでほい、ここまで。で、スピード入れていく。はいね。ほい。それはいいんじゃねえか？そういや、俺一切あれ読んでないね、あの原油関連。OK、 これで、はい、ここまで来た。いいかな、はい、 OK かな。ピンク入れちゃうか。ほい。さあこれ1個で足りんのかっていうね。さあまず原油ですな。300ぐらい ?300。 はい、水300ぐらい。で、ドラム缶を呼ばないといかんのかな。100個でいい？ 100、 はい。ロボステに入っていない。なんとこの位置ね。この辺ちょっとすげえ適当に置いた。2マス開けのこの高さの縦合ってる？わかんねえや。合ってんな。この辺？違う気がする。1マス出てんだな、横に。これぐらいでいい？もう1個。これで入ってドラム缶をこれで100100OK。 はい、これで設定 OK かな。うん、動いてないね。原油来ねえよ。お、あー、これか。はい、足りっかね。まあ出すのとか間に合ってる。奥は止まっている。出し切れてない。出し切れてないのはどっか繋がってないんだな。もう入れてないね。あ？これは？あ、遠すぎ問題これ。あ、遠すぎ問題だ。はい。わかったわかったわかった。こっちもか。どこに置いた？どこと合わせた？そこね。これでいい？いったかな？はい。OK。まあまあまあ、これで出せてる？待て待て待て。いかねえな、プロパンが。プロパンが詰めんのが遅い？遅いんだね。これどうだ？こっちもか？こっちは全然来ねえな、プロパン。いや、
いらないはず。そもそもなんかバランスがおかしい。何が出せてない？水が来ねえ。水が来ねえのは、あ、どっかないんだろうな。あ、これだ。はい。で、こうやるとプロパンが多分、また詰めるのが間に合わなくなるんだよな、きっと。ですよね。入れます。バランスはこれでいいのだろうか。おっと、水、ん、今度原油来ねえぞ。原油が来ない。処理が早すぎて奥まで行かないタイプ。原油なくなった。そんなことは、出すのが間に合わない。ここは足りてんね。やっぱいるのかこれ。さあどうだ。オッケーだね。大丈夫そうだね。これでオッケーかな。もっと足してもいいやつこれ。あー、中途半端なことになってしまったな。隙間がやだよな、隙間がな。全部入れちまうか。なんか軽油が出るのが遅いね。だから軽油詰めるのが遅いのかもしんね。そうなのかな。ちょっと見てみようか。奥の方は軽油が、軽油だ。結局全部いるのかもしれないな、モジュールは。入れとくか。はい。水は足りるの。水奥までいってる。ずっと100だね。大丈夫そうだね。おお、良さそうだよ。これもうちょっと足してもいいかもしれない。横にそうするか。足してみっか、もうちょっと。10台置きにしてみよう。これを取って2台分で、ビーコンはずれるのでなし。ここ入っちゃうか。取っちまうか。離れてね。全部取っちまいます。ズバッと。とっちめ。はい。待ってまーす。で、プラスチックが足んないんだよね。これで改善すんのか？あの、台数減ったんだよね。生成所の、ね。でも、あの、ビーコンがかなり置かれたんで、今んとこ足んねえな。わかった。もうちょっと増えるんで、しばし待たれい。これで足すと。はい。3つ？はい。あ、いや、ここねえじゃねえか。中は？中はあるね。ねえじゃねえか。はい。で、奥まで。おっと？何が？原因、水が来なくなったよ。そうでしたか。じゃあ、やっぱり、これか。はい。ここは足りてんね。足りてる。オッケーオッケーオッケー。いいんじゃない？オッケー。で、これをまるっと足しましょうか。こんな感じで。
ロボステがなくなった。2セット分入れちゃうぞ。これがあと2台足すか。そうだね、あと2台足し合います。ここまで。あ、ビーコン、まあ、いやダメだ、ベーコンじゃない、ビーコン消して、はい、ここ3つ。ここまで。で、これをまるっと左側にもコピー。こんなもんだろう。ここからですな。こんな、これか。ここの電柱いるのか。そうだね。これでいいんじゃないか。ここの電柱必要でしょ。入るよな。入ります。いく上いいかな。ここだよな。ちょっと待ってね。一個右、はい。さあどうだ。相当足りると思うんだけど、これで。電柱あるか。見えねえ。ここもあるか。あるね。ここあるね。さあ、まあ動いてんね、大丈夫そう。あとはモジュールが足りるかっていう話。足んねえ。あ、足んねえ。そう、電気どう。電気置かれたかな。まあじわじわと置かれていくでしょう。はい、よし、これでとりあえず原油の分解はいいんじゃないか。原油がいつか足りなくなる時が来るだろうか。あっ、ちょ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 。あとここの仕組みも変えといた方がいいのか。ここの数の上限値があるから、全部原油6、ちょっと待ってね。電卓持ってきた。10×48。480本が25。×25。で、ん？いいのか ?480×25。うん。だよな。で、が6マス分あるので、7万2000個、原油を保管できる。5万とかにするのがいいのかな、じゃあ。5万超えたら止まってほしい。ここね、まあ、そうそうって感じだろうけどね。一応やっとくか。これまた溢れちゃうとさ、あの右上の貯蔵に行っちゃうからね。5万、はい、5万を下回ったら動くで、ね、OKOK、 はい、全部やっとこう。こことここ、ここと、ここ、これと、これです。まあ足りてるみたいだしね、今原油。はい、ここいっぱい液置いたな。ほとんど使ってねえのに。あれまだあんだっけ。あれこんなに液置いた俺。全然使ってないのに。はい、いらねえな。うん、さて、プロパンの数とかどうでしょうか。ドラム缶、ドラム、はい、軽油足んない。プロパン増えてきたね。
プロ版こんだけになったってことはプラスチック足りてるようになったんじゃない、こんだけで。製造 10K 消費 8.、 おお、いいんじゃない、いいんじゃない、これだったらここで、あ、でもいっぱいにはなんないね。あ、ここいっぱいだ。 1.8K 入ってる。 4.8、 あー、もう大丈夫だね。だとすると緩衝材、断熱材の製造が始まったと言えるのかどうか。どうだい、動いてんね。ここが安定して入るようになった。ということは次足んなくなる可能性があるのは鋼だろうか。大丈夫くさいね。いやでもすげえ時間かかる、30秒か。ああ、え、じゃあそうなるとロケットバンバン飛んでるんじゃないのか。ここ通りにくいんだよな。はい、おおお、来てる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 。で、打ち上がるまでにいくつ溜まるかだよね、またこれが。で、ポーション自体は結局スペボー自体は結局間に合わんのか。そうかそうか、終わった瞬間もう 100% になるぐらいの勢いがいいよね。そんなに断熱材ねえのか、そこまではねえのか。やっぱ間に合わねえんだな、一回止まるもんね。断熱材が遅いのは、なんでだろうね。全部2台ずつ置いてんだよね、これ。制御装置が2列。ロケット燃料も2列。しかも、ロケット燃料に至っては、列車に使ってんだよね。で、断熱材が、2列なのになぜか断熱材だけが足りないのは、やはり材料が奥までいかないんだろうか。いや、そんなことはないぞ。これもうあれだね、製造速度同じはずだよな。なんかやっちゃってんのかもしんねえな。出せてない、いやでも出せてないんだったらここら辺の稼働が止まってるはずだもんね。いや普通に動いてるから、もう全速力で動いてるな。ってことはもう以前ついていた差がもう縮まらないぐらい、これ同じ速度で動いてんだ全部だね。ああ、となるとこれはまさかの3列目という話になってくるのか。ここ満杯じゃねえか。そうか、これがあるから追いつかねえんだ。ロケット燃料減っていく、まあ、列車用があるからね。あの、溜まってんな。で、断熱材はまあ、ずっとない。あー、これあれだね、赤に出してんだ。それもなんかの微妙に遅い原因かもしんないね。赤ベルトに出してる。これは逆のがいいのか。多少変わるよね多分、これ赤に出してるせいで。うぬぬぬぬかといって青に出そうとすると、あ、でも2、こっちも見づらいけど、ここ赤使って鋼を送ってんだよ。で、今4列送ってんだよ鋼。ここの赤とこの青で送ってっから、こっち赤でも奥まで行くんじゃねえか。ね、もう溜まってるもんね鋼。ここも溜まって、よしやるかそれ。多少の違いだけど、あの、やっぱ出し口を青ベルトに出すっていうのやんないとダメなんじゃないかという気がするので、
やるの俺やるか。赤に出す、赤に出す、どうやるといいんだ、わかんねえな。とりあえず地下ベルト取っちまうか。これとこれだけを取っちゃう。まず下のでやるか、わかんねえから。ここだね、だね、これを取っちゃう。はい、で赤のベルトで鋼を流す。赤赤赤赤、はい、こう。お、待て待て、どうなる、ん、出す、ちょっと待って、あ、ダメだ、ベルトも取んないとダメだ、ダメでした。こうね、はい、で赤がこれが入れるやつなんだよね、こうだね。ちょちょちょ、こんな感じか、こうだな、はい、長いな。でここまで、でこの間を青ベルトでやっていいんだよな。 OK、こうなる。で出てくるのがこっち側から青に出すのがこうなるのか、まあ、分かりにくいからな、こう出してこうなるのか。多少変わればいいけど。でこうか。回収間に合わねえとかあるか、他のとこって1回1個で取ってんだっけ。まあ1個だよな、普通、通常状態なら間に合うもんね、1個で。 OKOKOK、 いいでしょう。ああ大丈夫。じゃあこれと同じように、ここか。あれ、ここ2本やってんな、こっち1本しかないんだよね。足んない、もしかして。あとはいい、ちょ待ち、これでいいかい。電柱電柱、ここ、ほんと置いてる、あ、ここだね。いいかいいか。でここをまるっと取ってだよね。オッケーオッケー。電柱じゃじゃじゃ、ベルトと赤地下と青地下だけ取って、はい、でこれをコピると、ここまで、はい、これね、こうやんないといけないんだよね、見えねー。なんか電柱入ってんぞ、これはいるのか。まあいいか、ちょっと待って、どこだ、ここの位置だ、この俺が今いる位置に来るようにするんだけど、俺行かないんだよね、ズームアウトしないと。この位置のここか、はい、置いた、でいいんだよな。よし、これでどうだろうか、奥まで鋼が行ってるかどうか。行ってんな、余裕じゃねえか、さすがに4本あれば赤ベルトだろうが行くな、奥まで。
ああ、材料が足んねえなんてことはないと。わたわたと。もう少し横伸ばせるかもな、これ。こっちの組み立て自体をね、こっち側に。